何に価値を置いて生活するか、それによって精神の安定度とその人の品格が顕著に現れると思う。自分の信念を軸に行動すれば自然と人格が出来上がっていく。逆に名声や地位、お金に固執すればするほど人間性は劣っていく。人と比べて見下すような愚行にも平気で出るようになってしまう。私の家族はどちらかというと後者の部類で、私の名前は和田瞳。今年で24歳になる OL で、父と母、そして3歳年上の姉の4人家族だ。OL とは言っても、おそらく普通の会社員だとは周りからは思われていない。就職活動も一切しなかった。なぜなら、私は父の会社に就職することが小さい頃から決まっていたから。私の父、和田勝彦は大手コンサル会社の社長を務めている。私と姉の真希は社長令嬢という立場から、将来は父の会社を継ぐようにと小さい頃から言い聞かせられながら育てられてきた。遊ぶ時間はあまり与えられず、その代わりに習い事や学校以外の勉強、お作法を学ぶためのマナー講習など、いろいろなことを詰め込まれてきた。しかし姉は父の会社に興味はないようで、あの会社瞳にあげる。私は関わらないから好きにしていいと私に言い、早々に諸々の後継ぎ教育を放棄した。姉はいわゆるマウント女子で、私はわざわざ大変な思いしながら働くなんてまっぴらごめんだわ。お金持ちの男を捕まえて玉の腰に乗っていいマンションに住んで専業主婦として悠々自適に暮らしたいのと言って有望そうな男性を見繕ってはいいよって品定めするように交際をし、家のお金を使って遊び歩いている。とにかくセレブな生活を送りたいそうだ。まあそれも一つの人生なのだろう。そもそもプライドの高い姉が実家の生活水準を下げられるわけがなく、一般的な金銭感覚の男性とは毎回私と釣り合わないわと一刀両断してしまう。自分の理想の生活をさせてくれる結婚相手を早々に探すために私が勉強を頑張っている間、姉は躍起になって男探しをしていた。そうこうしているうちに姉は有名大学の在学中にちゃっかりと地元議員といい仲になり婚約を発表。姉は卒業と同時に議員と結婚し、私に宣言した通り専業主婦を謳歌している。理想の生活を手に入れてさぞご満悦だろう。一方私は大学を卒業後、言われた通り父の会社に入社し必死に社会勉強を重ねている。周囲の人間は私が社長令嬢であること、そして将来この会社を継ぐことを知っているので、品定めの目線を浴びることやこびるためにすり寄られることは日常茶飯事だ。でも、それらのことは想定済みだったのでまだ耐えられる。それよりも期待を一身に寄せられることが何よりのプレッシャーで、自分が思っている以上に精神的に追い詰められていた。新入社員にとって一般業務だけでも覚えることは山ほどある。それにプラスして経済や財務の知識を身につけ、取引のある会社の重要人物と接待を繰り返して、そんなこんなで毎日心身ともにヘトヘトだったが、期待に応えたい一心で必死に食らいつきながら過ごしていた。そんなある日、自分が初めて手がけていた大口契約が失敗に終わってしまった。コンペで他社に負けてしまい、あともう一歩というところで結局手が届かなかった。詰めが甘かったと言われればその通りなのだろう。最大手の企業として名を馳せている取引先で、これが決まればこの先もこの会社は安泰と言い切れるような重要な契約だったため、社員の落胆は大きい。もちろん社長である父にも厳しく叱責を受けた。ビジネスの世界に親子だからという甘えは通じない。わかっている。けれど
自分なりに精一杯努力して挑んだ契約だったので、双方から猛バッシングを受けた私は心がボロボロに傷ついてしまっていた。少しだけでも認めてもらいたいのに全くうまくいかない。自暴自棄になった私はその日、行きつけの飲み屋に飛び込んだ。社会人になってから見つけた路地裏にある小さなバー。こじんまりとしているが雰囲気が良く、店主も店員もいい人で、自分がキャパオーバーになると必ずと言っていいほど訪れている。私にとって駆け込み寺のようなお店だ。この日も私はカウンターに座り、店主と店員を相手に、私はこの仕事に向いていないと愚痴を吐き出していた。ここに来ると自分の心に溜まった膿を取り除くように自然と言葉を紡いでしまうから不思議だ。もう仕事に行きたくない。逃げたらダメって分かってるけど、もう頑張ることにも期待を背負うのも値踏みされるのも疲れたよ。私はお酒を次々と煽りながら酔いに任せて泣いた。散々弱音を吐き尽くして満足した頃には、私はかなりの量のお酒を飲んでいて、立ち上がると千鳥足を踏んでしまうほどには出来上がっていた。店員は、大丈夫ですか？タクシーを呼んだ方が、と心配してくれているが、お酒で気が大きくなっている私は、大丈夫大丈夫、とのんきに手を振り、お店を出て家路に着いた。タクシーに乗ればよかった、と思っても後の祭り。ふらふらとおぼつかない足取りでなんとか自宅のマンションまでたどり着いたが、あともう少し頑張れば家に着くというところで力尽きてしまい、マンションの垣根の下でうずくまってしまう。もう動けない。足も投げ出し、地べたに座り込んでぼーっと空を見上げていると、いつの間にか雨も降り出して、あっという間にびしょ濡れになってしまった。でももうどうでもいい。このまま風邪をひいてしまってもいいかもしれない。そうしたらしばらく会社を休める。そんな不謹慎なことをお酒で鈍る頭で考えながら、私は雨に打たれたまま目を閉じた。翌朝、こんなところで寝ていると危ないですよ。まだ日が昇ったばかりの早朝に、私は温かい大きな手の持ち主に起こされた。私は目をこすりながら、すみません、大丈夫ですと立ち上がろうとするものの、足に力が入らなくて、再び地面に崩れ落ちてしまう。長時間硬いアスファルトの上で変な体勢で寝ていたせいで、体が言うことを聞かなくなっていた。声をかけてくれた男性は、私の頭にタオルをかけ、ろくに力の入らない私の腕を自分の肩に回して支えながら部屋まで送り届けてくれた。彼はこのマンションの一帯を担当しているゴミ収集員、東堂大樹と名乗った。自分の昨夜の浅はかな行動が原因でこんな形で他人に迷惑をかけてしまうとは、なんとか謝罪とお礼を伝えなくてはと口を動かすものの、音として出てきたのはありがとうという弱々しい言葉だけ。でも東堂は私の気持ちを正確に汲み取り、一つうなずいた後、自分を大切にしてくださいと言い残して去っていった。頭にかけられたタオルを残して、次のゴミ収集日に渡そうと思い、きれいに洗ったタオルとともにお詫びのお菓子を用意したのだが、仕事で忙しそうな手前、またもやテンプレートのようなお礼を言うことしかできなかった。それから何日か過ぎても、彼の大きくて温かい手が忘れられない。その日も何とか仕事を終え、頭から離れない彼のことを考えながら、行きつけの飲み屋の扉を開けると、会いたいと思っていた人物の姿が目に飛び込んでくる。彼も馴染みの店だったらしく、偶然にも再会することが叶った。驚いて入り口で固まってしまっている私を見て、何かを察した店員は、わざわざ彼の隣の席を進めてくる。座ってもいいものかと戸惑っていると、彼も私の突然の登場に面食らったようだが、実はずっと私のことを心配してくれていたようで、よかったら話しましょうと誘ってくれた。
その後は会話も弾み、意気投合した私たちは、その日中に連絡先を交換した。そして何度かデートを重ね、交際がスタート。彼、東堂は誠実を体現しているような青年で、言葉にも行動にも説得力があった。自分に自信のない私をいつも励まして支えてくれている。さらに東堂は自分の仕事にも誇りを持っていた。なかなか自分の仕事、そして自分の将来から目を背けてしまいがちな私にとって、東堂の信念はとても眩しく思えた。そうして優しく、心の強い東堂の姿に惹かれて、私たちは結婚の約束をした。暖かな晴天の午後。今日は東堂が私の実家に結婚の挨拶をしに来てくれる日だ。東堂は私の両親に失礼のないようにと、母や父が好きな和菓子を私に事前に聞き出し、わざわざ専門店から取り寄せて直接実家に送ってくれていた。気の利く若者だと両親も感心しており、会う前からいい人を見つけたねと父も母も大喜び。会うのを楽しみに待っていた。東堂が到着し、待ち構えていた父が名刺を差し出すと、瞳の父親の和田勝彦だ。大手コンサル会社の社長をしている。今日はよく来てくれたと自己紹介をして、家の中へと東堂を招き入れた。リビングに入り、彼も名刺を差し出すと、それまで上機嫌だった父親の様子が一変。その場の雲行きが一気に怪しくなった。父の態度の変化を受けて、やじ馬するために実家に帰ってきていた姉の真希が父の手元を覗き込むと、まるで悪いことを思いついた子供のように口元を歪めてこう言った。何これ、公務員って聞いてたけど、収集業務課ってゴミ収集員のことよね。直接的な言葉は出ていないものの、明らかにバカにするような含みを持った言い方にカチンときた私は、それが何と冷たい目で姉を睨みつけた。しかし姉は意地の悪い笑みを浮かべているだけ。するとずっと顔に10面を貼り付けていた父が徐々に口を開いた。期待外れだったな。ゴミ収集員なんて底辺の君と娘は釣り合わん。帰ってくれ。娘にも二度と関わるな。瞳、お前も我が家の格というものをいい加減自覚しなさい。父の言い分が信じられなかった。失礼にも程がある。しかし、あまりにもひどい暴言にもかかわらず、彼は静かに父と姉を見据えている。もう話すことがなくなった父は、さっさと出て行けとでも言うように、しっしっと手を払った。それ以上に私が腹に据えかねたのは姉の行動だ。姉はあろうことか、来客用に用意していた緑茶をトレイの上でわざとこぼして、彼の頭の上からぶっかけてきたのだ。ゴミ臭いから殺菌作用のある緑茶をかけてあげたわ。この緑茶高いんだから感謝しなさいよ。姉はそう言って、ポタリポタリと髪から雫を垂らす彼を嘲笑うように見下ろす。私はもう我慢ならなくて、勢いよく立ち上がると、彼の手を引いて出て行こうと足を踏み出した。もうこんな家族知らない。縁が切れるならそれでもいい。プライドばかりが高くて、人のあらを探して見下すことしかできない父と姉を心底軽蔑し、一刻も早くこの家から出たいと思っていた。すると奥に引っ込んでいた母が急いでタオルを持ってきて、東堂さんになんてことするのと父と姉に対して非難の声を上げた。そして彼が見繕ったお菓子を送った時の配送伝票を手に持ち、東堂さんはとても素晴らしい方なのよ。この伝票を見なさい。こんなに立派なマンションにもお住まいで。失礼ですが、もしかしてお父様は東堂達也さんではありませんかと彼に尋ねてきた。そうです。今は父のマンションに住んでいます。母の質問を受けて彼は少し恥ずかしそうに答えると、母はやっぱりと嬉しそうにニコニコと笑っている。
そして母は、未だに何が何だか分かっていない父と姉夫婦に言い聞かせるように、確か他にもたくさんお持ちのはずよ、とこちらに目を向ける。20から30頭じゃなかったかしら。私はすかさずうなずき、人気すぎて空き部屋が出るたびに入居希望が殺到するような高級マンションの名前を母と共に次々と挙げていく。父と姉夫婦は唖然としたまま棒立ちになっている。名前の挙がったマンションの中に姉夫婦が入居したがっていたものもあったようで、姉は震える声でどういうこととつぶやいた。実はね、母はどこか懐かしそうに過去を振り返りながら話し出した。私の母は若い頃、彼の父親、東堂達也さんとお見合いしたことがあった。だから彼の父親のことを知っていたのだ。結局数回しかお会いできなかったけれど、とても聡明で尊敬できる人だったという。教養があって頭の切れる素晴らしい方でね。でもユーモアもあって、誰が相手でも分け隔てなく接してくださる人だったわ。母の褒めっぷりから、当時は彼の父親に好意を寄せていたように思えてならない。父は母の夢見るような語りに一瞬目を見開き、何とも言えない顔でうつむいている。お父様の事業をすぐにでも継ぐことはできるのでしょう。東堂さんはどうして今の職に就いているのか伺ってもいいかしら。母は疑問を問いかけた。すると彼は、自分のやりたい仕事があれば体力のある今のうちにやってみろ。どうせいつかは継いでもらうことになるから、若いうちは自由にやりたいことに向き合いなさい、という父の言葉があったと母に話した。中学時代、ひ弱だった彼は嫌がらせにあっていたそうだ。心ない同級生たちは、こんなゴミ捨ててやろうぜ、と彼のカバンや学用品をゴミステーションにばらまいた。その時の衝撃で両親からもらったお気に入りの筆箱が壊れてしまい、部品が一つなくなってしまった。彼が泣きながら探していると、ゴミ回収に来たゴミ収集員のお兄さんが探すのを手伝ってくれて、男は体を鍛えて強くなれば怖いものなしになれるぞ、と励ましてくれたという。ゴミの山をものともせず、ずかずかと踏み入って探してくれる収集員を見て、彼はもういいよと声をかけた。小さな部品だし、何より全く関係のない人を巻き込んでしまったことが申し訳なくてたまらなかったのだ。しかし収集員は、このゴミたちはみんな誰かにとって必要で大切なものだったんだ。だから汚くなんてない。むしろ感謝するものなんだよ。それに探しているものはゴミじゃない。君にはまだ必要なものなんだろと言って、他人事なのに懸命になくした部品を探してくれたという。その姿を見て、彼は自分の情けなさと収集員へのありがとうという気持ちで涙が止まらなかったそうだ。収集員の協力のおかげで部品は見つかった。見つけてくれた部品を収集員は大事そうに手のひらに包みながら渡してくれ、大切なものは自分で守るんだよと鼓舞してくれた。その瞬間彼は、この人たちのような強い大人になろうと心に決めたらしい。収集員の言う通り、毎日体を鍛えて、もう嫌がらせを受けることもなくなった。年月が流れても色あせない目標を得た彼は、そのまま努力を続け、公務員試験にも合格。見事にゴミ収集員という職に就いた。人間性の憧れが強くてついた職だが、実際に働いてみると、自分がこの街をきれいな状態に保っているというやりがいも見出すことができた。それに、この職に就いたおかげで、ひとみさんに出会うことができたんです。あの時助けたことがきっかけでご縁が結べたので、そういう意味でも僕はこの仕事のことを自分なりに誇っています。そう言い切った彼に、母は
苦労されたのね、と涙を流した。彼は父に向かい合って、娘さんは僕が必ず守りますと力強く言ってくれた。そして安心させるように、結婚後は所有するマンションの最上階を父が用意してくれているので、不自由のない生活を約束します、と微笑んだ。それを聞いた姉夫婦は悔しさで言葉を失っている。自分たちが住みたくても断られてしまった一等地の高級マンション。そこの一室に妹の私が住めることがマウント女子の姉からしたら耐えられない屈辱なのだろう。依然として苦い表情をしている父の耳元で母が何かをつぶやくと、父は顔を真っ赤にし、一転して申し訳なさそうにうつむいた。娘をよろしくお願いします。頭を深々と下げる両親に対して彼は無礼を働かれたにもかかわらず丁寧に一礼した。いろいろあった帰り道、実家での非礼の数々を彼に謝った。けれど彼は、君が大切にされている証拠だよ、と優しく微笑んでくれる。私は彼の大きく温かい手を握りながら、彼の懐の深さには一生かなわないだろうなぁと幸せな笑みをこぼした。